触して先生がここに来る。で外じゃなくて真下に X。こうか。そうそうそう。よし。どうぞ。お、かっこいい。かっこいいですね。RS なので、モークのエッジ側からP に接触してあげます。P2 ぐらい。さあ、上見てください。顔いったら左向いていく。普通に情報接触ですね。そうですね。AS もありますね。この腰の反りが消えるぐらいまで上で上げて、左のベースを入って溜めてるところを収縮させて後方ヒーはやっぱりドロップの方が強いです。非常に軽く設定します。で、しっかりと普通をね、確認します。剣じゃなくて骨を触ってるかどうかをしっかり証明しておきたいね。こうみたいね。ならば、ドロップを取ります。このままこっちに引き抜くような感じでしっかりとナックルをかけてこ
AS でこう来てこっちに行ってるので接触して証拠の接触したらトルクを加えて持ってきてドクターが向こうに行って